ように動く。風のように動く。怪我をしていないか？どうしてこんなところで迷っていたんだ？ん？覚えていないだと？やはり君らもあれか、失踪者というやつか。時々いるんだ、霧の森で記憶をなくし発見される人が。記憶が不規則に消えると言っていたが、君らはまず町に降りよう。霧の森は危険だから。戻っ。ここがアルタだ。我々調査団がいる都市だ。まずはハインリッヒ公爵を訪ねた方がいいだろう。いらっしゃいませ。ようこそ。私はハインリッヒ殿下の補佐を務めさせていた。殿下は中におられます。ではこちらへ。僕の屋敷に歓迎しよう、諸君。僕の名はハインリッヒ、バレンシュタイン家の後継者だ。僕の一族は世界滅亡を防ぐため代々伝わる予言書を解読している。諸君は失踪者だと聞いたが、何か思い出したか？災いの霧は人の記憶を破壊する。仕方ないな。では記憶を取り戻すまで調査団で活動するのはどうだ？記憶をなくした以上、事実上新入りと見なければならないが。皆さん、ようこそお越しくださいました。この依頼をお受けしますか？
調査隊として活動する気になったのか。よし、では調査に出よう。本来ならば奥地で調査するべきだが、その前に経験を積んでもらおう。うん、最初は霧の森が良さそうだな。諸君のような素人にはちょうどいいだろう。広い樹林でありながら、全ての生命が腐ってしまう呪われたエリアだ。もちろん舐めてかかってはいけない。多くの調査隊がここで命を失っている。では今後に関してはステラから教えてもらうように。初調査、幸運を祈る。簡潔にご案内させていただきますわ。調査団として活動するためにはまず調査本部にて登録をしないといけません。そしてハインリッヒ殿下が皆さんに必要なものをあらかじめご用意してくださいました。この根性なしのビビり野郎が、とっとと消えやせろ。なん、なんだと、王爵の推薦。新しい志願者たちか。生半可な覚悟なら諦めた方がいいぞ。竜巻の中に一度入っただけでビビりまくって諦めるバカが山ほどおる。今ハインリッヒの推薦なら無視することもできまい。わしは調査団長のマルクだ。そしてここが竜巻の中の世界を調査する。まずはお前らが所属する調査隊の名前から決めとくか。まあ悪くはないな。次は調査隊に所属させる隊員を雇用してみろ。雇うの、雇ってやろう。こいつ雇っ、こいつ準備は終わったようだな。かくまだわからないだろう。絶望の柱と呼ばれる竜巻は、ではお前らが渡し場を使えるように用意。やっほー、戻ってきたよ。めんどくさいやつか、レニー。この間みたいにまた何かやらかしてはおるまいな。冷たいね。わざと依頼品をダメにしちゃったわけじゃないし。いいからじっとしておれ。じゃないと調査団から除名だからな。そこまで言われなくてもちゃんとやってるのに。だってさ、せっかく一生懸命やったわけだし。除名でいいか。ごめんなさい。それにしてもこちらはどなたさん。ハインリッヒ公爵の推薦で来た志願者だ。今から初調査に出るところだ。やっぱりね。めっちゃ震えてるからすぐ分かっちゃう。あ、ごめん、自己紹介がまだだったね。私はレニー。同じ調査隊の一員だから、まあ仲間って感じかな。これからよろしく。いい調査隊員になれるように今日。余計なことは言わなくていい。お前らも気をつけろ。こいつの真似をしたらダメ。ひどい。いらっしゃいっす。お、見ないお顔っすね。お、そういえばハインリッヒ様から調査隊が来ると聞いたような。いや、お会いできてよかったっす。私マリス、アルタ唯一の調査隊御用達のショップを営んでるっすよ。傷によーく効くお薬からモンスターとやり合える剣や弓まで。売るだけじゃなく
調査で手に入れた品の買い取りもやってるっす。あとこれはハインリヒ様から預かっといたものっす。初調査の役に立てるっすよ。この中には霧によって汚染されてるものもあるっす。へんてこに見えるかもしれないっすけど、食べてはこれからもうちの雑貨店をどんどん使ってくださいっす。いらっしゃいっす。お買い上げっすバイド、お買い上げっすかバイド、お買い上げっすかバイド、お買い上げっすバイド、お買い上げっすバイド、お買い上げっすバイド。やっほー、また会えたね。さっき調査本部にいた新人調査隊だよね。初調査にも何ヒヤヒヤしてんの。じゃあ少しアドバイスをしてあげよう。個人曰く、死んだドラゴンの皮より生きているロバになれってね。危険なことが起こったらとにかく逃げるんだよ。あんたたちは何のために調査団に入ったの。お金、名誉。私の場合は幼い頃に生き別れた妹を探してるんだ。だから私が死んじゃったら意味ないでしょ。生きてりゃ次があるけど、死んだら全ておしまいだからね。ま、言葉通りにはなかなかうまくいかないんだけど。じゃ、初調査の成功を祈ってるね。またね。ここが調査本部だ。何か用か。私は優秀な戦士だったんだよ。
ありそうな敵じゃない。私は優秀な戦士だったんだよ。聖女の慈愛をお見せします。の実力を。あなたの恵みを。あなたたちもこれで。すまない。パラディの力を見せてやるよ。風のように動く。俺の剣を食らうがいい。承知。あの方の恵みを。私は優秀な戦士だったんだよ。
将の実力を。パラディの力を見せてやるよ。この程度の攻撃当たりはしないぞ。恵みよ。風のように動く。見よ、侍大将の実力を。私が
たじけない。今度はあたいの番さ。風のように動く。足りないのか。必要な時だ。申し訳ない。では私の番。先に今よ。まだまだ遊べますわ。
休まない。戦いはこれからなのさ。私の番。まだまだ遊べますわ。影が如く隠密は潜入の基本。